あ、いけた。やばい、後ろ、タカのキーパー。2回、言うた。じゃあ、膝、いけた。おい、ちょっと負傷。俺、怪我したから、俺、ポジション変更。フォワード。マジか。いやらしいとこにあるんだよな。ナイスかー。はいて。人見よ、人足りてるよ、足りてるよ。
しゃあない。どこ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 泣いて泣いて。高橋さん大丈夫？高橋さんどうですか？